はいどうも皆さんこんにちは、いつおです。今回はちょっとマイクラのバージョンを下げてね、ちょっと一昔前のモッドだけど紹介していこうと思います。今回はエクスプローシブズプラスライトみたいな、爆発物プラスライトわかんないけど、まあとにかく TNT とかそういう爆発する系のものを追加するモッドだね。でまあ数はそんな多くないけど、ちょっと一つずつ見ていこうかなと思います。じゃあ TNT レーンいきます。まあ、あまり何もないところの方がいいかな。えっ、お、消えた。レインだから、うわー、そういうことだよね。やっぱりうい、うめっちゃ降ってくる。どんだけ降ってくるの、ちょっと下がってみたい。うわー、マジかー、そういう系じゃん。うわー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 、ラグいラグい。おお、どんだけ降んの、もう降ってきてないよね。うわー、結構降ったぞ。てかやば、ちょっと待って、なんか描画されてないとこが、やば、岩盤見えるぐらいまで TNT 降ってきたんじゃない。上からなんかめっちゃ落ちてきたね。うわーうわー、そっちとかもやばい。TNT の雨って感じだね。次 C4、 これはこの付属ってか、まあ一緒に使えるデトネイターでいいのかな。ライトクリックトゥデトネイト C4 だから、多分そこ C4 仕掛けて、で右クリックしたらってことだよね。こうやって仕掛けといて離れて右クリックしたら、うお、あ、結構範囲広いかもね。これやってみよう。なんかどっちかというと下に掘り下げる系じゃなくて、周りにちょっと広がるね。ノバボムでいいのかな。なんかちょっと絵柄がすごいね。な、渦巻きみたいな。あ、ブラックホールかな、宇宙みたいな絵に見えるよね。えい、さあどうなる。うわ、なんか結構でかくなってない、なってないか。おお、ないねー。うわ、気持ち悪い。何あれ、わわわわわわ、飛び散った。おお、まあまあまあ重い。うわ、気持ち悪い。何これ、なんか一瞬こうブロック吸い寄せて弾け飛んだみたいな。いや、めっちゃ気持ち悪いじゃんこれ。マジか。爆発っていうよりかはなんかうねうねした感じだったね。いや、気持ち悪いなこれ。なるほど、吸い寄せて周りに拡散させるみたいな、そういう感じだね。じゃ次順番で行きたいんだけど、これはやばい爆弾っていうのがわかるから、ちょっと飛ばして、ステルスボンバーから行こう。なんだろうこれ。わわわわ、ねえ、ちょっと待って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 。おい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 、ちょっと待って、何回も右クリックしちゃった。これは多分、右クリックしたとこに落ちてくるってこと？え、あ、そうだね。右クリックしたら、うえい。うわ、結構威力あるな。右クリックしたら TNT が上から降ってくるみたいな、そういう感じ？次。これはなんだ？ライフルみたいに見えるけど、ライトクリックトゥーユーズノーマリー。わーわーわー、ないない、気持ち悪い気持ち悪い。あれ、これさっきのノバボムみたいな感じじゃない。今右クリック押したらさっきのノバボムみたいな感じのなんかうねうねしたのが出来上がったね。次、ライトクリックプラスレフトコントロールトゥアクティブオンユアポジション。はい、これさっきと変わん、いや違うわ、待って、ユアポジションだから自分の位置で起こるか遠距離で起こるかみたいな感じ。これ遠くに向かって、あ、なるほど、普通に右クリック押したらなんか遠くでできる、遠くでぶっ飛んでいくみたいな。次だからブームスティック、
おい、おお、右クリックしたとこに爆発が起こるみたいな。おお、楽しい。結構広範囲だね。浅く広くって感じじゃない？浅くもないか、結構深いね。右クリックしたところでまあ爆発が起こるって感じだね。結構遠くまで撃てる。これなんでベスト Can be used on any living entity Even んつまりは生きてるものに使えるってこと？なんかこのベストちょっと見えないんだけど、なんかそう使えてないと思ってずっと迷ってたんだけど、なんか見えないだけっぽくて、この生き物とかにこう右クリックして何も見えないんだけどね。でこれ C4 のやつボタン押したら爆発するみたいな。そうだ、見えないからちょっと分かりづらかったけど、まあ多分これ自分でやっても爆発するのかな。アップするよね。このベストつけてやってみる。これで、あれ俺は曲がしてないのかな。一応つけてるんだけどな。難しいな。あ、クリエイティブじゃなかったらなくなるわちゃんと。ほんでこういうことだよね。すごいなんか残酷だな。プレデターミサイルでいいの？プレデターミサイル。これも右クリック系かな？えい。これ。おお、なにこれ？なにこれ？すげえすげえすげえ。ちょっと待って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 。ちょっと待ってちょっと待って。なんだ今の？右クリック長押しするじゃん。で、離したら、あ、なんか狙える狙える。いや、やべ、これ。むず。プレデターミサイル大体どんなのか分かったかな。なんかあんまり使うとマイクラがクラッシュしちゃう。なんでか分かんないけど、まあ上からなんかその敵ってか生き物のとこがなんか四角い赤いやつで囲ってあって、まあ、上から狙って落とせる爆弾って感じだね。PVP とかで使ったらめっちゃ楽しそうだよね。相手を狙えるっていう、なかなか操作難しいけど、バイオムバスターね、これなかなか威力が高いっていうのが効いてるから、なかなか威力高い爆弾って効いてるからちょっと怖いんだけど。クラッシュとかしないかな。ここら辺でいっとくか。バイオムバスター怖いな。落ちないかな。落ちたらどうしよう。いきますね。いきます。バイオンバスター GO。 絶対やばいよ。おお、爆発までに時間がかかる。いや、やばい、ちょっと今一瞬固まったけど、動き出したらもうこうなってたんだけど。これどういう風になってんだ。爆発音とか一切聞こえなかったけど、バイオーム一つ分ってこと？バイオームバスターだから。え、どうなってんだこれ。下岩盤見えてて。なんかこの、残り方が不思議だよね。あ、こう、なんか、廃坑とか残ってたり。いや、これはやばいな。どういう風に削れたんだろう。そのバイオームって認識されてるやつが丸々吹っ飛んだみたいな感じ？なんか、ところどころ抜け出たりするよね、こう。やばいな、これは。いやー、これは、完璧に岩盤だね。ブロック全部持ってかれたみたい。で、まあ、バイオも一つ分丸々消し飛んだと。これは、爆発する瞬間みたいな。はもう重すぎて見れないね。一瞬その爆弾のところで固まって気づいたらもうなくなってたね。いやー、これ
一番なんじゃない今のうち。僕のチャンネルで紹介してきた TNT のモッドの中では多分トップクラスの破壊力だよね。トップクラスっていうかもう爆発っていうかもう根こそぎ持ってったって感じるからね。ということで以上 TNT モッドの紹介でした。エクスプローシブズプラスライトかな。まあ何に使うって言われたら何に使うか分かんないけど、まあ、この目で爆発させてみたいみたいな、この手で爆発させたいって人はぜひ導入してみてください。ご視聴ありがとうございました。さようなら。ご視聴ありがとうございました。更新された動画を素早く簡単に見たい方はチャンネル登録をよろしくお願いします。パソコンの方は動画の左下のチャンネル登録ボタンから、スマートフォンの方は動画の右下のチャンネル登録ボタンからお願いします。またこの動画を面白いと思ってくださった方は高評価をぜひよろしくお願いします。次の動画でまたお会いしましょう。